Okay. 早速、では、なんて言えばいいの？質問に取り掛かりたいと思います。取り掛かりたいと思います。はい、1番目。髪を切りたくなったりしますか？どうしますか？私は今伸ばしてる最中なので、今は切りたくなったりしてません。私はつい最近切りました。なんかすごい、My face is really white on my mind.ね、まあ、はい。あ、2番。お父さんに直してほしいことはありますか？ありますか？タバコ？うん、タバコだね。タバコをやめてほしいっていうことだけかな、うん。自分へのご褒美は何ですか？自分へのご褒美？うん、私は新しい植物を買うことっていうか育てることが自分へのご褒美かな、うん、私はゲーム1回やるとかアニメを何話見るとかあ、でもお花好きじゃん2人とも。でもご褒美には買わないかな。そう、うん、ちょっと換気オフにしてくる。多分それね、あのご飯の炊く音だと思う。まあいいや、こっち。まあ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 、トトの好きな手料理は何ですか？豚キム。あ、豚肉とキムチの、うん、炒め物です。私もそれです。うん。ジブリの中の男子と付き合うなら誰ですか？私は明日か。明日かだよね。かっこいいもん。ね、でも私ハールもかっこいい。え、あれやばくない？最後のさ、こうやって一緒にやった時にさ、腰に手を合わすんだよ。あ、明日か。うん、うん、かっこいいよね。でも私ハールのなんかあの紳士なところも好き。わかる？メントジェンなところ。今どこだっけ。あ、元気ない時はどうやって気分上げてますか？元気ない時、気分の上がり方、うん、マミーの手作りのデザートを食べたり、あとメイクしたりです。私は寝ます。他ないの？なんか寝ますじゃなくて、だって他気分上げる方法、うん、あ、自分のアニメの好きなシーンとか見たり MAD 見たりしてる。 What's MAD? なんか音楽と合わせてかっこよくなんかシーンが映ってるやつ。お父さんにこれだけはやめてほしいっていうことはありますか？あります。なんでしょう？なんか本当にもう毎回そうなんですけど、なんか例えばこの間のゴキブリの時もそうなんですけど、なんかすごい S っていうね、 Say this? いや、 S なんですよ、トト。だからなんかゴキブリがいて、私がゴキブリすごい苦手だっていうことを分かってて、ゴキブリを捕まえてなんかにまって笑って、それで追っかけてくるんですよ。だからそれだけやめてほしい。うん、前回です。私は、ココは、私は、テレビでアニメを見てるときにリモコンを手に取って、なんか例えばこれがリモコンだとするじゃないですか。取って消すよって言ってくるんですよ。なんで？それは本当に嫌だ。なんで消すよって言ってくるの？わかんない。私が熱くなってる時にね、ちょうど、うん、なんかいじめっ子、いたずらっ子、うん、いじめっ子の方がなんかしっくりこない。わかんない。なんか例えば料理してるとここら辺に顔をすごい近づけてきて、わざと視界を邪魔しようとするみたいな、そういうところがなんか、うん、いじめうん、うん、BG 見てますか？見てますリアルタイムでね、うん、
Who killed the cockroach the other day, Dad? Yeah. But usually if he's not there, you kill it for us. Because me and Mum hate cockroaches. So だからいつも、あ、この間はトトがピシッてやってくれたんですけど、そう、いつもトトがいないときはココミがそういうの担当です。でも虫、私ゴキブリだけかも。ダメなの、虫。え？嘘。え、どうした？アイラッシュ、上向いて、まつげが取れてる、入ったらこう痛いやつ、待って、どう、もう取る、あ、待って待って待って取る方が痛い、ここ、ウェイ、き、はい、あ、取れた、取れてない、え、ここに落ちちゃった、はい、次、これはまつげなの、うん、ノーあれ、何の話してるの、あ、虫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 、私蚊無理、あ、私も、あ、蚊は無理だけど、でもなんかキモってなるやつ、気持ち悪いってなっちゃうやつ、うん、私はな、意外とあれ、なんだっけ、あ、芋虫、ああケバケバしてる芋虫、あれは、でもほっとけば害はないじゃん、うん、何もこちらは何もしていないのに勝手にしてくるじゃん、蚊は、まあね、だから切る。What's your favorite season? 一番好きな季節はどれですか？Spring? Yeah, 春ですか、ね、Spring. うん、私も春かもしれない。蚊もいない。お花も咲き始め。温度がちょうどいい。ね、快適。お父さんの今年のライブは見ましたか？どの曲が好きですか？私はちょうどあの海外に行かないといけなかったので見れてないんですけど、でもあのなんていうんだっけ、ライブディスク、うん、を見ました、 DVD で。ココ行ったよね。私は行きました。私行きたかったのに行けなかったの。私何日だっけ行ったの。違う、東京、大阪、東京、うん、私行きたかったけど一度も行けなかった。行きましたよ私。で、アルバムの中でどの曲が好きですか？イエーイってなるやつは叫ぼうよタラタラ、うん、で、あと私は好きなの、なんだっけ、タタラタラタタラタタタタタタほタララタチチャチャラチチャ、あ、まあ、ふわりってね、つけてそう。あれなんだっけな。いつまでも。あ、いつまでも。そうそうそう。その曲です。タイトル何だったっけ？で、サンセットベンチじゃない？そうだね。うん。その曲が好きです。次の質問どれだっけ？どこ今？あれどこだっけ？あ、これ今14、はい、G の件について詳しく知りたいです。マジ？あ、どういう意味詳しく知りたいですって。前回のかな、前回のじゃない、お母さんが、あれ、マミだよね、うん、マミだったと思う。お母さんが叫んで何って言ったらゴキブリが ちっちゃいの、ちっちゃかったよね、うー、もう思い出しちゃった、ちっちゃいのがいてお子様がいて、はい、で助けを求められて、うん、お父さんがティッシュ持ってって、はい、以上です。ちょっと、ね、ゴキブリが苦手な人がいるからそれ詳しく言えないよね。うん、はい、でココちゃんはウェイボやらないのですか？やってます、ついこの間初めて、おととい、あれ、ついこの間初めて、うん、始めました。幼い頃のエピソードを教えてください。お父さんとのだよね、父の日だから。私は前プリキュアがすごい見て、あ、好きで見てたんですよ。でその時にあのスプーン持って
お父さんがザケンナっていうヴィラン、悪者悪者役。私のライブ止まっちゃってない、絶えない、大丈夫で、ヴィラン連合、ヴィラン連合じゃない、もうダメだ、ちょっと待って、わかんない、昨日見たから、カウンダウン、カウンダウン、悪者役をお父さんがして、私はスプーンを持って、ざけんなあっち行けって言ったら、まあ目刺したっていうエピソードですね。お父さんとは、はい、私はお父さんとのエピソード、うん、ああ小さい時になんか高い椅子に座ってたんですけど、その時に物を落としちゃってそのまま真っ逆さまに落ちていって、首頭から落ちそうになっちゃったんだよね。結構高い椅子、その時に、そう、結構高い椅子で、でその時になんかちょっとスーパーヒーローみたいにすごい遠いところから走ってギリギリでシャッてキャッチしてくれて、そう、でもトトはなんか痛めてたよね、腰ガンってやったとか、ね、そう、でもそういう感じです。はい、ちょっともうちょっと前でないかな、え、ちょい、私ね、ここ膝当たるのよね、なるほど、はい、でも遠いなら前出る、私あれやる、 OK、 あじゃないよ、はい、はい、ギリギリまで来たよ、はい、あ、あ、ちょっと待って、痛い、はい、OK、好きなアイスの味はなーに、好きなアイスの味、練乳ミルク、え、でもイチゴじゃないの、ここ、イチゴが入ってればなおいい、なおいい、私はいちごレモンとか大好きだよ、私は抹茶かな、抹茶が一番好きです、うん、最近お気に入りの化粧品メイク教えて、どうぞ。最近のお気に入りは、あ、それとそれと同時に今日つけてるリップの色も、色？じゃあまず先に今日つけてるリップの色は Rouge Coco Flash の102番の Noir Moderne と、最近お気に入りなのが、そう、これアイシャドウパレットなんですけど、レッベージュの Healthy Glow Natural Warm Eyeshadow の Warm っていうか色、これね、すごいナチュラルで綺麗なの、ほら、ピン、見えないと思うよ、あ、そっか、ね、Warm です、鏡ついてればすごい映ったんじゃない、大丈夫、あ、そっか、そうだね、そう、あとね、これ化粧品っていうのかな、これシャネルのショーンスのクレヨンなんです、これ香水なんですけど、何ですね、なんですけど私この緑のやつ、その、It's like crayon。 ああ、匂いがする、香りプンプン、だからこれすごいコンパクトで、バッグの中にもポンって入れるからすごい、ガラスじゃないし、重くないかっていうのが私の最近のお気に入りです。私、あ、今日つけているのは、え、あ、違う、ディオールアディクトステラーシャインの667番のピンクメテオールです。あ、でもそれつけてちょっと端っこだけいつもの989番つけて、でちょっと濃くしてます。で、最近のお気に入りのこれ大好きやつは、デュオールバックステージフェイスグローパレット001番、あ、1番ユニバーサル001、律儀に全部言っちゃう、見てください、綺麗だね、これはもう、あの、鼻を高く見せてくれる魔法みたいなのかかりますよ、なんかここにもつけてるじゃん、あとここに、あ、そこつけてない、え、うん、つけてないって、え、うん、あ、メイビー今すごいコンディションいいから、肌のコンディションがいいのよ、よくなった、ついこの間すごかったけど、マスクあれで、はい、一番得意なスポーツ、ビックリマック、走る、
走る、うん、そうかな、そう、そう楽器やってるから球技はずっとやんなかったよね、小さい頃から。だからスポーツっていうスポーツはやってないかもしれないです。はい、私は水泳かバドミントン。ああそうだねそうだね、うんうん、でもドッジボール大好き、普通に遊べるから。でも You always do the ドラえもんみたいに言うやつ。姉妹でよかったハートと思えるところはどんなところですか？ Like as in よかったなと思えること、うん、ちょっと熱くない？うん、私も今すごいちょっと暑かった元気、うん、姉妹でよかったなと思えること、何でも話し合えるね。と、なんか、まあ、もちろんお姉ちゃんって感じなんですけど、なんかそうお姉ちゃんって感じなんですけど、なんかベストフレンズ、うん、親友みたいな感じでもあるので、すごい一緒にいて楽しい。はい、全部言ったじゃん今。違う、なんかあるかなと思って。私の言うところ、私がないところ。あれ他に、うん、なんかもしあれば。 I don't know、 もう全部言っちゃったじゃん。うん、はい、じゃあ、はい、今日つけているピアスは、え、なんで、Oh my gosh、 もう謎だよ。 You're so strange today。 久しぶりだからね、こう緊張しちゃうの。ディオールさんのピアスです。これね、面白いんですよ。あれ外れない。あ、気をつけて。うん、大丈夫よ。ほら、あ、かわいいね。こっちこうなって、キャッチの方にこれついてて、フュージョンみたいなこうなりますっていうのを。フュージョンみたいですけどえ、あ、びっくりした。私は V01 ロックのブルガリのピアスつけてます。これかわいいんだよ、見て。スタッツが入ってるの。ニューあった。これの、ああリングと同じ、リングもそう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 ね。スタッツがついてるからすごい最近気に入ってます。これ好き、うん、かわいい、気に入ってる、うん、黒と白どっちが好き？はてなはてなはてな。え、私どっちも同じぐらい好きかもしれない、うんうん、でも洋服だったらどっちがいい？黒か白？着る？黒、うん、白かも。持ってる洋服とか、あと着る洋服とか、どっちが多いってなったら、私黒かもしれない。黒かな。でも黒は何色でも合わせやすい。うん。これ入れてどうぞ。オッケー。お父さんとデートに行くならどこに行きたいですか？トトとデートに行くなら、うん、海行きたいです。そう、私ドライブ大好き。なので、免許取りたい。免許、うん、早く取りたい。私ここに取った、あ、ここが取った時なんかどこか一緒に行こう。どこわかんない。なんかただドライブ、ロングドライブ私大好きだから、景色見るの好きだから。眠くなって事故りそう。やだ、そういうことやめて。でもい、あの、どうやって言うんだっけ、途中で寄るところ。談合坂とか。なんだっけ、あー、インター、休憩して、あ、違う、インターインターだね、とか寄ってなんか休憩すれば大丈夫だ。そう、でもデート行くなら海かなと。とと、うん、私は富士急ハイランドそう、ココとトトはそういう絶叫系、絶叫系の乗り物は大丈夫なんですけど、私とマミーは全然ダメです。だからね、うん、あれよく大丈夫だね。なんかグワッてなるじゃん、こうやって。
ってキシューっていくとき楽しい。私それ無理、固まっちゃうから。あ、お父さんの出演した作品で一番好きなの教場です、ね。うん、私も教場かもしれない。教場すごい良かった。教場もう一回見たいね。ね、うん。小さい頃の将来の夢は何だったか。あ、ご飯が炊けましたね。なんかいつも毎回ね恒例行事みたいになっちゃった。あと待って、はい、なんか今日すごいテンポ悪いね。はい、いいよ。はい、いいよ。はい、はい、もうしっかりしないと。はい、小さい頃の将来の夢は何でしたか。私はお花屋さんと、あとパン屋さんでした。私は医者でした、うん、手術する方の外科、うん、お父さんの尊敬できるところはどこですか。ん、ところは何ですか。私は、うん、真面目、あと何でもどうやって言うんだろう、見よう見まねで器用よね。うん、すごい器用。あ、そうだ、 That's the word。 器用That's the word。 That's the word。 器用と、あと、なんかいっぱいある、なんだろう、3つってやるといっぱいある。はい、器用、器用、負けず嫌い、負けず嫌い、うん、尊敬、うん、はい、器用、負けず嫌い、才能がいっぱいある。まあ何でもできるよね。うん。何でもできるよね。うん。あと明るい。ああ、でもとりあえず落ち込んだところは見たことないかもしれない。ね、あとなんか話し上手って言ったら変かもしれないけど、なんかすごい明るくしてくれるね。うん。だと絶対笑わせてくれる。珍しいじゃない、あなたがこんなに褒めるの。なんで、no？ あら、今日見るかもしれないのに、no？ ああそうだ。パパを動物に例えると、動物に例えると、狼、うん、鷹、うん、って感じ。だいたいそういう系統、うん、そういう、あのどうやって言うんだろう、とりあえず圧がある、ガンみたいなね、うん。インドア派ですか、アウトドア派ですか。まあ見た目通りって言ったらあれだけど、ね、ん、見た目と、見た目通り、予想を裏切らない、アウトドア、インドア。ああ、うん、そう。でもアウトドアも好き、でもインドアも好き、どっちかって言ったらね。そう、でも結構2人ともアクティブはアクティブだよね。てか家族全員アクティブじゃない、なんか、あ、うん、明日釣り行こうみたいな、明日山行こうみたいな感じ、うん、フットワークが軽いかもしれない、うん。あ、今日6月21日本日誕生日です、おめでとうください、ハート。おめでとうございます。 Happy birthday。 あ、今日ひなたの誕生日なんだよ。あら、へえ。そうね。あ、もうダメだ。はい、もう、はい、ちょっとちゃんと集中して、はい、はい、トトはマミのことなんて呼んでるの。 C、 うん、CC だね。C。うん、C。C の、でもなんで、うん、理由が静かな C かな。うん、ね。はい。で、いつも家にいますか。いつも家にいますか。いますよ。うん、いますよ。ではなんかお仕事でやっぱりドラマとか忙しい時でも必ずマミの料理、そう、好きだから帰ってきて食べてる。多いです。もうちょっと書けばよかったね、質問。あ、そうだ、We run out of questions。
前回の倍ぐらい書いてない？今回でも。うん。でもなんか今回多分インスタライブ久しぶりだったからすごいすごいテンポ悪いけど早いみたいな、うん、変だったね。うん、じゃあどうしよう。そのが切れてしまう。あとなんかここに書き忘れてたんですけど、なんか質問の中でよくなんかあのいつから両親がなんかスターだっていうことを気づきましたかみたいな質問が 多かったんですけど、でも小さい頃からなんかテレビとか出てるところを見てなんかいつ気づいたっていうよりかは小さい時から分かってる認識があるって感じ。って感じ。うん、うん、っていう感じです。あと多かったのがよく覚えてるね。だってすごい量が同じ質問があったんだもん。あとどういうお父さんですかみたいな。え、お父さんよ。いやだからね、そうなるでしょだけどなんかどういうお父さんですかみたいな感じが。なんかでも私すごい思うなんかトトってあお父さんトトだけど長男みたいなところもあるじゃん。だから一緒に遊んでくれたりふざけてくれるところもあるから、だからいい。何違う他は何かある？私今見れるけどね、質問のあれ。ああ、見ちゃう、見ながら言っちゃう。どうしてるの？あと何か画面、でも画面遠いもん今日。うん、ね、ちょっとこれ今お母さんの携帯でやってるんですよ。私の携帯はあれで、あのあれじゃないよ、あのなんていうんだ、内側のカメラが映らないんですよ。だから借りてます。あ、待ってほら、お父さんと LINE する。うん家族 LINE で、家族 LINE、 家族チャットがあって、そこでなんかいつ帰ってくる連絡事項、連絡事項とか、木村家っていう、そう木村家っていう LINE があるから。髪の毛ショートにしたことありますか？うん、あるよね。でも前回のライブでも言ってた。あ、そっか、私もした。家では姉妹一緒にいることは多いですか？私が学校に行ってるとか、あの片方は仕事に行ってるとか、それ以外なら。ずっとだよね。行きどころがない。なんか一人が違うところにいてもう一人がついて行ってるみたいな感じ。うん、お家の中でも。でなんかひっついてることが多いかもしれないです。なんかユロハをなんか癖で、私いつもこうやって寄っかかる癖があるんですけど、だからいつもなんかこうやってどこかくっついてることが多いです。パパ来たね、おばあちゃん。びっくりした。じゃあプーって言ってみようか。ピッ、最近買い物しましたか？あ、こっちもいいね。でもこっち今言っちゃったから、うん、最近買い物しましたか？最近？私？私最近ポインセチア買いました。あ、買ったね、うん、お花です、ポインセチアは。あ、そう、ポインセチア買いました。今日の夕食は何ですか？トトのリクエストで手巻き寿司です。ココミさんと、ミツキさんは、コウキさんは両親から何と呼ばれていますか？ココ？うん、私は何だろう、豆？そう、なぜかね、なんで私って豆って呼ばれるの？体の柔らかいとこが少ないから。なんかぎっしりしてる感じ、わかる？そうなの？なんか詰まってるみたいな。くっ、筋肉質だからじゃない？まあね。うん、あ、あとはでも呼ばれるの、みったんこむとか。でも最近はない。でも最近ないね。じゃあ2人で呼ばれる時はいつもココミツだから。あ、か？かではないね。あ、さようなら。あ、消えちゃった。いつもここ見つけます。
キムチ納豆は週何回くらい食べてますか？美味しいですよね。キムチ納豆は週ほぼ毎日食べてるよね。食べてるね、うん、納豆が絶対冷蔵庫からなくなってることはないかもしれない。なくなったら結構緊急事態よね。あ、じゃあ冷蔵庫の中でなくなってほしくないものって何？え？だから常にやってほしい。ここが。え、美味しい。あ、もういいや。だって私は料理しないからあんまりわからないですよ。でも食べたいものとかは絶対食べたいみたいな。え？何かスイーツ？マフィンとか？いや。私は。野菜とフルーツかな。絶対なんかピクルスとか。そう、最近ピクルスいっぱい食べて。健康よね。おいしい。うん、なんか見えない見えない見えない。だって結構離れてるよこれ。そうだね。ちょっとズームしてるから。トトと漫画の話しますか。おお、いい質問が来てた。します。っていうか、私が無理やり見せてます。え、でもトトも、もともと好きじゃん。うん、アニメ好きよね。ワンピースとかすごいやん。あの、妹とマミーが仕事で行ってかけてる時に、私と、お父さんがお家にいるんですけど、その時に夜二人で見てたりする。見せたことあるアニメは、東京グール、ハイキュー、僕赤、風強く吹いている、つるね、結構あるね。絶対ここ、あ、クロワスと他何やったっけ。私全然わからない。でもなんかしょっちゅう見てる、うん、見てるね。Gのすごい来てるね。お父さんに怒られることはありますか？ありますよ。うん。ね。でも最近なんか怒られてないかもしれない。ね、怒られてないよね。最近、あ、優等生じゃない。優等生。そう、最近怒られてないです。トトいつ帰ってくるんだろう。わかんない。あれ、いつだっけ。終わり次第、うん、って言ってた。ちょっと質問多い。どうしよう。あ、何のハーブティーですかって今書いた。あ、いいよ。お庭のミントです。タイムとかレモン、なんだっけ、マートル。そう、レモンマートルとかペパーミントとかいろいろ入ってます。お父さんに顔潰されてる写真はどんな状況だったんですか？私テレビ見てるとき大体お父さんのソファーに座ってこうやって足を伸ばしてる、ここに私いつも寝るんですけど、その時にガッされてハハハってなって撮った写真です。うわ、危ない。反抗期はありましたか？いや、普通にあるよね。でも反抗期っていう反抗期じゃないと思う。でも多分めんどくさかったよ。ここ？いや、両方よ。私反抗期あったよ。あ、really？ 誰でもあるよ。お父さんを超えるイケメンはいる？難しいね。 I can't think of someone。 トトの若い頃はなんかよく2人で見てるんですけど、結構好きな写真いっぱいある。うんね、携帯に入ってるよ。でも私も入ってる。あー、ちょっとさ、これトトがもし後で見るってなったらちょっと見させなきゃいい。うん、そうだね。阻止。
今日の朝ごはんは何食べました？わら、あ、スコーン、チョコ入ってるスコーン食べました。あとスムージー、なんで顎を触らせたの？あと分かんない。あとスムージー飲んでたら、うん、そう、野菜スムージー。Do you know Twisted Wonderland? It's my favorite game. Twisted Wonderland は知っていますか？私の一番好きなゲームです。知ってます。やってます。リーチ兄弟が好きですね。はい。か、コウギちゃんの性格を漢字一文字でどうぞ。あ、私か。え、漢字一文字じゃあちょっと変えて、なんか何かで表したら、え、性格、性格よね、難しくない？できる？何一言で、だから一言で前性格とか、あ、じゃあ家族全員のやっていこうか。あ、いいね。おばあちゃんは、まずおばあちゃんか。え、あれだ、動物に例えていこうよ。じゃないですか、全員しか、ね、でしょ。おばあちゃん、え、馬、あ、違う、ゆう馬だ、ゆう馬、ゆう馬だっておかしいよ。私馬、うん、なんか、うん、馬、馬っぽい。あの、おばあちゃん、あのに、あの競馬の馬、 not like what、 競馬の馬、なんか強そう馬、うん、じゃあばあちゃんはアルパカ。おばあちゃん、うん、 what、 ふわふわしてて優しいから、かわいい。でもさ、なんかいつもメイクとかすごいバッチリしてかっこいい、ああ洋服とかも着るから、じゃあバチバチに決めてるアルパカ。え、バチバチに決めてるアルパカ。でもちょっとひょうっぽいところもない。あ、うん、なんかパンってなるみたい。ちょ、でもそれはちょっとかっこよすぎ。びっかしすぎ。ここ、ここはなんだろう、フクロウ、あ、フクロウ、フクロウか、なんかシナヨガタイル。あ、なんていうんだっけ、日本語、ユキヒョウ、雪ひょう、寒いところにいるひょう、白い綺麗なやつ。マミは、あ、難しい。なんだろうね。え、精神的に強い動物なんだ。ゾウ、ん、うん、なんで、え、なんだって、ゾウってなんか、you know, it's like motherhood みたいな。あー、マザーネイチャー的な存在ね。うん、そう、ってなんか、オーラ、なんか、オーラか、ね。オーラか。で、なんか優しい感じ。あー。でしょ、わかる意味。見た目はもちろん違うよ。うん、あー、初めて。でもなんか、あの優しい感じ、なんか、ぬくもり感がゾウっぽくない？あとなんか、クジラとか。あ、クジラ、でしょ、うん、なんかわかるでしょ。で、トトは、え、でも見た目は、見た目、なんか何もしてなくても派手なとこない？What? バーンみたいな、え、じゃあっていう、なんだろう、わからないわ。蛇とかそこら辺、あ、うん、蛇とかかっこいい系の、うん、で、トトはタカかな、オオカミ、うん、うん、なんかタカ、オオカミ、ライオン、トラみたいな、そこら辺の強さ。でもライオンは違う。そう、だって狩りできないじゃん。あ、そうか、メスがするもん。あ、そうなの、いや、うん、めったにしないってだけだけど、ね、って感じですかね。あ、クジャクだって、マミ。あ、あ、すごいぽい。ね。うん。あ、ぽ
は多分オスのクジャク、クジャクの方で、うん、メスではない綺麗な方なんかギリギリ 見えるよね、うん、なんかすごい顔が白い、なんでフィルターかかってるのかな、ちょっとね、ダメだ、見えない私は、あ、こっちは見ればいいのね、ミージー見ましたか、見ました、マミーはトトのことなんて呼ぶのだって、あ、タクヤ普通にだね、うん、めちゃくちゃ普通だったね。テレレレテレレテレテレテ、こんにちは。あ、洋服どこのか教えてください。あ、ちょっと。デデデデデデ。ディオールです。後ろ見て。これ色綺麗だね、すごい。うん。綺麗なブラ。透けてるから涼しいんですよ。そうそう、地味に、地味にじゃない。結構綺麗。携帯では見えないのか。でも、私はポーチです。T シャツ。ラクシー。見えないよ。私は。読んで、何か。ちょっと無音な時間が過ぎていっちゃうから ね、本当だよね、毎回こうなっちゃう、あ、マミーのものまねしてだってここに、私これ大好き、あ、すっごい汚くなっちゃった、できたな、うん、できた、好きそれ。ああ、それとね、質問ですごい多かった、あれがあった。お父さんと似てるところはどこですか。あ、そうそうそう、あった。あ、お父さんと似てるところはどこですか。どこだろう。Okay. まあ全部じゃない？顔は。全部じゃない。でもない。性格的には。性格似てるところある？負けず嫌いのところ、そこだけ、うん、負けず嫌いのところ、そうかもしれない、なんかあなたも今日何かついてるわよ、目をつぶってちょうだい、何ついてるの、わからない、ほこりほこり、ココア、ココア、はい、鼻、え、違う、今内面的な、内面の話か、性格結構似てる、似てるかも、うん、ね、変なところも似てるね、ね、変なところで、あ、変だ、重なっちゃった、几帳面じゃないけど、なんて言うんだろう、like、こうはこうでありたいみたいな、あ、決まってるのが変わるとうんってなる、そうだね、多かった質問なんだ、読めない、絵文字が多い、こんにちは、カップル、カップル、わ、カップル、わかんない、なんで揺れたの、わかんない、これあれなんだよ、時差があるんだよね、コメントと画面が、うん、今日のおやつは何ですか、あー、全然食べてなかったですね、あわるさん、ボイスこれマミが作ったきなこクッキーで、そう、私たちきなこ食べるの大好きで、だからマミがよくあのきなこ棒とか、あとこういうきなこのクッキーとか、これはマフィンです。
でも私が食べるだけの画面になってるポリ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 。じゃあ、いいですけど、あと5分で、うん、バイバイしようか、うん、あれやる、うん、何だったっけ、なんちゃらタイム、うん、The スクリーンショットタイム、うん、なんだっけ、どうやってんだっけ、スクリーンショットタイム、あ、そのままみたいなの、わかんない、はい、あ、スクショタイム、じゃあしよう、それを何のポーズかわかんないよ、何のポーズをしますか、見えない、もう終わり、終わり、スクショタイムが欲しい、スクショタイムが欲しいって、今やろうじゃん、うん、どういうポーズをしましょうか、わかんないね、ハートしてるって、はいってはいって、あとどういうハート、これとこれと、あとはこれと、はい、早すぎ、あ、早いのか、はい、ちょっと停止しますね、2人でハート作って、2人でハート、ああ前回こっちだったもんね、今回こっち、こっち、ディーン、ちょっと、ちょっと顔がすごいことになる、はい、ディーン、ハートタイム、はいそうか、しましたあ、私こっち見てなかった、ちょっと一瞬だけ、リン、ハートタイム、いびつなハート、いびつなハート、バックハートトトの真似して、トトの真似、まあ真似じゃないけどレプリカみたいな、 Is my hair strange? No? あ、変な癖ついてるかも、 どういうポーズにしようかな、ちょっと、あ、じゃあ You do mom, I do dad then. でも分からないよ、さっきトトよくやるやつ、トト何やるっけ、あ、He does this よく分かんない、このままでも似てるから、うん、このままよですよ、うん、お父さんにメッセージ、父の日おめでとう、いつもありがとう、 Thank you、 見てますか、コメントで見えない、あ、コメントで顔隠れてるんじゃない、ちょっともう一回やったら、あ、そっか、スクショタイムもここら辺まで行かないと取れなかったんじゃない、そうなの、うん、あー、身長差が、はい、じゃあ身長差が辛いですって、ちょっと、okay、 ちょっと、なんかすごいんだぞIt's strange、 ここにコメント来てないから今のところ、あ、そういうこと、まずじゃあ妹の方からします、はい、ちょっと、ディーン、いびつね、私もしてみて、はい、なんかもう不思議なんだけど、反対側行ってみよう、あ、分かった、はい、もうこれでもうスクショタイムしよう、はい、よし、見ればいいかな、そう、私こうやってやるの多いよね、ドロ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 、ココの顔、いやいや反対側やってもただ私が見えなくなるだけっていう印象だった、スポスポ、うわっ、やめて
ポーズして、わかんないポーズして、なんで私が前行くのよ、ちょっとおかしいじゃないのよ、そんな方がしっくりくる。ほっぺむぎゅうして、あ、ほっぺむぎゅうしてか、ほっぺむぎゅうじゃない、むぎゅう、ワンちゃんたち元気ですか。元気です。今お庭で遊んでる、うん、スマイルください。変顔？What？ 変顔？私変顔とかしないとね。じゃあそろそろ変態みたいです。あ、違う、変顔みたい。変態みたいですもん。ちょっと遠いから読めなかった。変顔みたいです。変顔あんまりしないよね。私もしないけど。うん、じゃあそろそろバイバイする？もう夕食のお買い出ししないといけないから、ね、あと10分で1時間か、うん、そうだからもう一緒にお買い物してるから、外で見てるのか、マミ、うん、マミ今お庭の整理してると思う、うん、ね、はい、じゃあもうバイバイしよう。じゃあ今日もありがとうございました。ハッピーファーブスデー、危ないよ、ハッピーファーブスデー、ありがとうございます。あ、そっか、あっち行かないといけないと終了する、そうね、大変ね。じゃあ私ココポチってやってココやってよ、ありがとうございました。顔すごい近くなるんじゃないの、二重顎映っちゃうありがとうございました。よし、Thank you。 はい、あ、映った、綺麗じゃないはい、行くよ、せーの、腹筋が死んじゃうかもしれない。 OK、はい、バイバイです、ありがとうございました。ライブ動画を終了する、はい、で、私の方ね、じゃあ私こっちはこっちするよ、はい、ヒヒヒ、こっち私するよ、どうやってやった、さっき、あれ、私顔ちょっと映した、自分の、はい、すっごい目はい、ああ腹筋が、はい、見えない、もうちょっと前にしたよ私、あ、そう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 、あ、完璧じゃない、あ、手がつるはいはい、ちょっと一人で終わるの、一緒に終わればいいじゃないのよ、ちょいちょい、ありがとうございました、もうちょっと映ってよ、髪だけ、はい、え、こっち来るの、 Thank you、 ありがとうございました、 Thank you、 あ、一緒に行くか、え、もう